挙句の果てには院室にいた多くの議員の耳に届いた安倍総理の言語道断の不規則発言も全ての国民が聞いていたと思いますが、最も近くにいた田中委員長あなた一人だけがなぜか私には聞こえませんでしたというのですから、一体どちらを向いて委員会を運営しているのか呆れ返るばかりでありました。予算を審議をお願いしている立場の安倍総理が議員の質問についてその場でヤジを飛ばすなど全くもって許しがたい言語道断の所業であり、予算委員長が立法府の矜持をもって即座に厳重注意すべき案件であったと思います。田中委員長にはどちらを向いていらっしゃるのか委員長としての矜持が問われる場面であったと存じます。この件に限らず時間をかけてゆっくり、先ほど本田議員もおっしゃってましたが、質疑者の氏名を呼び上げたりするなどして野党委員の貴重な質疑時間を奪っておられました。議会制民主主義の理念に反する悪質な審議妨害と断じざるを得ません。